にちは。銀座成功堂斉藤久志です。日本刀の美、今回は広島県福山美術館で開催されます特別展政宗十鉄展にやってまいりました。政宗をはじめ総集伝の名刀を一度に介しての展示会ということで、私も楽しみにやってまいりました。そして同時に我々のドキュメンタリー映画日本刀の美特別上映会もございます。どうぞよろしくお願いいたします。前回に続きまして、今回も本当にこの素晴らしい展覧会特別展政宗十鉄ですね、ご招待いただきまして本当にありがとうございます。今日本当に僕は楽しみにやってまいりまして、出来の素晴らしいものばかりが揃っていると聞いておりますので、早速にですねご紹介をいただければと思います。はい、まず一振り目ですけども、はい、展覧会の入り口にございます、こちら包丁政宗という作品です。包丁という名前の通り本当に刃の幅が広くてですね、もう大迫力の作品なんですけれども、刃文にもぜひ注目していただきたくてですね、人の耳のような形の耳型の刃文がリズミカルに繰り返されていて、その刃幅の広い姿と相まって本当に大迫力の見どころの多い作品でございますね。そうですね、私もまずこの入り口でですね、包丁政宗だと思いまして拝見したんですけども、世の中にこれ3振りしか確かないんですよね。そのうちの1振りということで、まずこの包丁政宗がこの迫力に出迎えていただいて、煮えのこの強さですとか、そのまた今説明にもありましたこの刃文の形ですね。もう本当にこれぞ政宗といった感じの魅力が凝縮した1振りとなっておりますよね。それでは2振り目、こちらもまた有名な政宗ご紹介をお願いいたします。はい、名物の若狭政宗ですね。名物帳の中で一番高い金額で評価をされている政宗ということなんですけれども、刃文の方を見ていただきますと、最初にご覧いただいた包丁政宗と同じような感じで等間隔にリズミカルに繰り返されていく、そういうね具の目が特徴的ですけれども、やっぱり刀が長い分ですね、ポコポコとつながっていく感じが包丁政宗よりは親しみやすいというか、何か見てて楽しくなるような、そんな刃文だなというふうに思います。でもやっぱり政宗ですから、この煮えの力強さっていうのはやっぱりすごいですね。すごいものがありますね。働きもねすごく豊富で、見ていて飽きない1振りだなと思います。いや素晴らしい。私初めてですけども、本当にやっぱりこの匂い口の力強さ、それから刃中の働き、これはもうこの政宗にしかない1振りですね。本当にそうですね。今回もそうですけども、前回も本当にこのライティングがすごいですよね。本当にですから本当にこの刃中の細かい働きまでよくこうやって見えるんですけどね。くっきりね見えますよね。はい、すごいです。これのライティングがやっぱり相当苦労されて。そうですね、やっぱりいろんな身長の方もいらっしゃいますし、皆さんに綺麗に見ていただくために刀の角度と照明の角度とかなり気を使って調整してますね。そうですよね。はい、でも本当によく見えるんで、地金のね機体なんかもすごく見えますよね。見えます、見えます。すごいです。それでは次の刀、郷義弘ですね。はい、こちら名物の松井郷という作品です。今まで見てきた政宗は結構動きのある刃文のものでしたけれども、こちらは静かなスーッと何ですかね、澄み渡った湖のような本当に静かな刃文なんですけれども、見ていて心がスーッと落ち着いていくような、そんな美しい刀ですね。確かに政宗のような激しい刃の出来ではないんですけれども、それでもやっぱり見ていくと刃中の働きなんかがやっぱりしっかりありまして、やっぱり総集伝の上皇の作品思いますね。ましてこれ本当伝来もすごいですね。紀州家伝来ということですね。はい。やっぱり当時も紀州の殿様も手に取って、この刀を見てたんだなと思うと、本当にまたそういうところにもやっぱりロマンがありますよね。そうですね。刀の歴史というところですよね。
それでは次に典重の、珍しい罪名の太刀ですね。典重の太刀なんですけれども、刃文もねすごく見どころ多いんですが、ぜひ地金に注目していただきたいと思います。もうねっとりした感じでね、地形がもうたくさん巡っていて、本当にこう力強い鍛えっていうのを感じられる一振りですよね。本当ですね。仮に銘がなかったとしてもやっぱりこの地金おっしゃるように、やっぱり極めは典重、となる刀だなと思うんですけど、やっぱり何と言っても太刀で罪名だっていうね、ギリギリまで切って残ってるっていう。ですからそう思うと本来はもうちょっと典重の太刀の罪名っていうのも本当は存在してたのかもしれないですけどね。きっと短くすり上げられてほとんどが無名になってしまって、ですから本当にそういう意味では貴重な典重の太刀ですね。そうですね。で刃も本当にまた政宗とは違うこの力強さ、野趣あふれるというか、もっと原始的な感じの力強さっていうのを本当ですね。感じますよね。いやなかなかでも太刀の罪名は見ることができないので、本当に貴重な機会ですね今回。次にこちらは政宗十鉄ではないんですけども、政宗の弟子ないし息子と言われた貞宗ですね。名物の主犯貞宗として知られる作品ですね。福山美術館所蔵の作品なので、私は何回も見てきたんですけれども、本当に迫力があって政宗の作風をそのまま受け継いでいるっていうのが今回の展示でようやくすごく腑に落ちたというか、政宗の作品と並ぶことでやっぱりこの人に受け継がれていったんだなっていうのをすごく感じた作品ですね。息子ですから、弟子といえば弟子になるわけですからね、直の、でもやっぱり姿なんかはやっぱりちょっとやっぱり時代が違ってくるんで、そうですね。それが出てきたり、寸も少し伸びてきたりで、そういう意味では9割には薄いですしね、重ねが。そういう意味でのまた別の意味での迫力感はありますし、刃文も物打ちにかけてのところが本当に火炎みたいに炎みたいにふわっと広がっていくところが私一番好きなんですけれども、この煮えるこの深さですね。そうですね。本当に飽きないいい刀だなと思っていつも見てます。政宗ほどの激しさはないですけど、本当に見ていて吸い込まれていくような煮えの美しさっていうのがこのまた貞宗の一つ特徴なのかもしれないですね。次に担当の左文字ですね。これ有名な太閤左文字。太閤左文字あるいは呪落ということで、豊臣秀吉の持っていた刀として知られる左文字の担当ですね。すごく小さい刀なんですけれども、小さい中に見どころが凝縮されておりまして、本当にこの小ささを忘れてしまうぐらい見入ってしまう一振りですよね。姿もすごく美しいですし、刃文が帽子のところから長く胸の方まで帰っていて、かっこいいなっていつも見てて思ってます。左文字の一つ特徴ですよね。十鉄の人たちみんなそうですけど、このやっぱり煮えの強さ、美しさっていうのは本当にちょっと他の流派にはないぐらいこの美しいものがあるなと。なんでこんな綺麗なのかなっていうのを今回ずっと考えてたんですけど、やっぱり左文字の刀って中子がすごく形が綺麗だなと左文字他に並べたり他の作品と比べたりしてすごく思うんですけれども、刀身全体と中子の長さとか形とかっていうのがバランスがすごく取れてる、そういう感覚が優れてた人なのかなというふうに思いました。そうなのかもしれないですね。私もこれからはちょっと左文字見るときは、そんなところにもちょっと気をつけながら、見ていきたいと思います。政宗をはじめこの総集典の名工をですね一堂に会してこれだけの数を見れるっていうのは本当に勉強になりましたし、総集典の素晴らしさを
感じれる本当に展覧会でした。よかったです。月村さんも本当にこの開催にあたっては本当にご苦労大変なこと多かったと思うんですけども、いやでもこうして50点作品がね一堂に会すると今までの苦労が報われる思いというか、やっぱり展覧会っていう場でねこう作品が集まって比べてみたり並んでみたりすることができる本当にいいものだなっていうのを改めて感じました。なかなかこの一堂に会してね50振りその総集伝だけって本当にまずないと思いますので、私も一人でも多くの方にご覧いただいて、また総集伝の素晴らしさ良さを感じていただけたらなというふうに思っております。そしてですね、また我々のドキュメンタリー映画「日本刀の美」も特別上映いただけるということで、刀ができるまでの道のりというものを丁寧に取材されていて、例えば今回の政宗十鉄展で刀に興味を持たれた方が、刀に関わる職人さんたちってどういうお仕事してるんだろうっていうところまで興味を持って知れるような内容になっているので、刀の入門編としてとてもいい映画だと思っています。一人でも多くの方にですねこの展覧会そして映画もですねご覧いただいて刀に興味を持っていただけたらと。そうですね、本当に今回はありがとうございました。ありがとうございました。